はい、夢です。どうも。今ですね、ディズニーシーに来てます。こちらスターブルーのですね、新しいグッズがまた新発売になりましたので、こちらの新グッズ紹介したいと思います。まずこちら、この顔がドーンと来てる、このインパクト抜群のこちら、お菓子なんですよね。フィナンシェですね。フランスの焼き菓子ですね。フィナンシェ、フィナンシェ、こちらだ、こちら、これだ、フィナンシェ。星型になってますよ。星型のフィナンシェ5個入り1600円で、こちら食べた後、こちらこのまま巾着になるんだな、これ。巾着になるっぽいですね。かわいいですね。顔がアップです。はい、こちら1600円になります。フィナンシェね。こちらスマートフォンケースになりますね。はい、こちらは、iPhone 専用ではなくて、各種スマートフォン対応になってますので、Android と iPhone どちらでも使えるタイプになります。なので、あの粘着シールに、端末を貼り付けて使用するタイプになりますね。裏見ると、はい、書いてあります。3300円ですね。このスマホケースそのものの裏側が見たい。どうなってんだろうね。デザイン気になるね。こちら小さなストラップがついてて、ストラップにですね、彼女の夢はダンサーになることですって書いてありますね。かわいいですね。これは女の子受けしそうだな。こちら3300円になります。はい、こちらリップクリームになりますね。このリップクリームすごいな。これはリップクリームケース、バレーシューズがリップクリームのケースになってんのか。あとステラルーの顔のチャーム付きです。あ、裏にあった。シューズ型のケースの底面よりリップクリームを収納できます。なるほどね、かわいいな。こちらは1900円になります。リップクリームケースってことで、そうだな、他に何か付けあるかな。つけまのり、つけまのりしまったりとかできるのかな。あんまいないか。当然香りはラベンダーですね。もちろんですね、ラベンダーといえばもうステラルーのイメージカラーですからね。はい、こちらは、はい、1900円ですね。はい、こちらはメモスタンドになります。あの輪っかのところにメモを挟んで立てる感じになりますね。はい、メモスタンド、この星型のステージがいいですね。こちらお値段が1900円になります。すごい開脚してる、体柔らかい、さすがバレリーナ。はい、こちらメモセットになります。ケース入り、結構ずっしりしてますね。重たいです。メモは3種類入ってるのかな。あ、4種類だ。メモ4種類です。でキャラクターが立ち上がりますって書いてますね。各30枚。なるほど、後ろのこのでっかいのもこれメモなんだね。なるほどね。さっき紹介したメモスタンドとセットで使うといいかもしれません。こちらの値段が700円になります。はい、こちらクリアホルダーセットになりますね。A4 と A5 とそれぞれ1個ずつ入ってます。裏面こんな感じですね。バッチリステラルーカメラ目線でこっち向いてます。こちらお値段600円ですね。2個入って600円ならまあまあいいんじゃないのかな。はい、クリアホルダーセット600円になります。こちらは巾着セットになりますね。巾着2個入りです。2個それぞれサイズとデザイン見てみようか。2個こんなデザインですね。ちっちゃいのは何だろう、これスマホとか入れるといいかもしれないね。はい、後ろのデザインこんな感じになります。なるほどね、巾着、これサイズが気になるな。はい、今調べました。大きい方は 25×20cm になります。はい、小さい方は 18cm×14cm になります。はい、巾着セットで1600円になります。はい、こちらミニトートバッグになります。これ縁に、チュチュがついて可愛いですね。しかもこのトート2ウェイなんですよね。わかりますか、こうやって取って持っていくんだけども、肩掛け式にもこうやってできるので2ウェイ仕様になってます。持ってデザインはこんな感じですね。線画のステアルーが入ってます。そして裏面見ようか。はい、
裏面はバレエの練習中のステラルーがいますね。中見ます。中見ると、あ、ファスナーついてるね。そしてマチも意外としっかりついてます。で、中もちゃんと可愛い柄がいっぱい。やっぱ星、あ、やっぱステラルー星なんだね。トップにファスナーついてもいいですよね。あとサイドにもポケットが入ってます。サイズはですね、横29センチ、縦21センチ、でマチが11センチかな、はい、ってなってますね。そうだな、これは何に使おうかな。おすすめの使い方か。カメラなんてどうかね。カメラ、好きなバッグはカメラケースになりますって言って、あのスポンジとかさ、あの何、緩衝材でできた小さなキューブ型の四角いカメラバッグの中身、カメラバッグになるよって、カメラバッグの中身が売ってるので、それをここに入れて、これこうやってカメラケースにしたら可愛いんじゃないのかな。パークでカメラ持ち歩くときってやっぱりね、なんか可愛いバッグで持った方がいいと思うので、これをカメラケースにしてみてはいかがでしょうか。はい、こちら3200円になります。こちらはね、ウォッシュタオルになります。タオルはね、34×35cm。 これ今までこんなんなかったよね。今治のタオルですってほら書いてある。メイドインジャパン、珍しいね。へえ、なんかすごい今治市、なんか随分主張してきましたね。はい、こちら今治市のタオル、メイドインジャパン、こちら1100円になります。シンプルでいいね。そしてこちらはフェイスタオルになりますね。ちょっと大きいです。フェイスタオル 34×80cm、 60cm、 80cm だな。なんでまあ小さな体の人とか女性だったらバスタオルにも使えそうですね。はい、こちらも肌触りがとっても良さげな感じ、1600円になります。これ後ろにさ、 SS コロンビアっぽいこの蒸気船があるのがいいね。はい、非常にディズニーシーらしいデザインです。こちらクッションになります。星型ですよ、かわいいね。やっぱ星なんだね。スネラルーやっぱ星が似合うね。はい、バッチリカメラ目線です。これでも実際にこれに顔をうずめたらですね、このリボンの結構これがっつり顔に跡がつく系ですね。結構これゴツゴツしてんな。使い道謎ですねこれ。裏見るか。あ、裏も可愛いね。この線画が入ってルーが足交差してにっこりポーズしてます。可愛い。3100円ですね。刻んできたね。3000円じゃダメなんだ。3100円になります。はい、こちらはですね、スタンドミラーだそうですよ。すんごいね、重たいんですよ。ずっしりしてますね、スタンドミラー。あー、ちょっと鏡のちょっと俺の手が見えちゃいますが。はい、こちら、ファーストステップトゥーアドリーム2017、夢への第一歩って書いてありますね。フィギュア付きです。すごい、ステラルーのなんかステージみたいになってますね。めちゃくちゃ重たい。すごいずっしりしてる。ね、これ7000円なんだよね。高いな。高いんだけど、でもずっしりしてるんで、品は確かにいいですね。すごい、でも、はったり効いてるというか、すごい、なんか欲しくなるデザインには確かになってますね。すんごい重たい。確かに、これはちょっとね、飾っときたいね。スタンドミラー7000円になります。はい、今回も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。このディズニー夢チャンネルは不定期更新ですけども、今後ですね、気力とネタが続く限り頑張って更新を続けていきたいと思います。まだチャンネル登録が済んでない方はこちらの登録ボタンの方をぜひ押してください。そしてですね、俺のツイッターアカウントは、はい、こちらになります。こちらのツイッターの方ではディズニーのネタだけではなくて、アニメとかコスプレとか漫画とか仮装なんかの話題もつぶやいていますし、あとはツイッターにしかない画像なんかもアップロードしてますので、もし興味がありましたらこちらのツイッターアカウントの方もフォローしてください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。